この物語はキスで顔が入れ替わる不思議な口紅によって運命を狂わされた二人の少女の愛と狂気のロマンである。教えてあげる劣等感ってやつを。調子に乗ってんじゃないわよ偽物風情が。返して。勝手に顔盗んで。返してですって。これは私の顔よ。重ね、私の人生乗っ取るつもりでしょ。